はい、皆さんこんにちは、みつきです。明けましておめでとうございます。昨年2020年は大変お世話になりました。今年2021年も、昨年お世話になった方も、これから初めましての方も、皆様ぜひよろしくお願いいたします。ではね、ポケモン XD 闇の風ダークルギア実況を始めていきたいと思います。前回は橋の修理を終わったこのね、マシンパーツのお孫さんがね、お店に戻ったので、2ライブホール用のパーツをね、受け取りに行きたいと思います。あ、戻ってるね、戻ってる。ザックさんですね。留守にしていて悪かったね。そうそう、マシンパーツだったな。お願いします。2ライブホールね、早く完成させたいですからね。こちらのゲームはね、ダークポケモンをね、心を閉ざしてしまったダークポケモンを救っていくっていうゲームになってますね。早く助けてあげたい。あったあった、これだね。はいよ、ありがとうございます。いや、本当に早くリライブしてーな。珍しい部品だから取り寄せるのに時間かかったよ。所長のクレインさんは元気？今までのことをザックに話して聞かせた。大変だったんすよ、マジで。ダークポケモンを使う奴らに所長さんが誘拐された？オイラも似たような事件を知ってるけど、まさかな。お、似たような事件。所長さん見つかるといいな。オイラも応援するから頑張れよ。ありがとう、ザック。ザックいいキャラしてんね。ザック。こっち入れるのね。ザックさん。中に入っても特に会話は変わることはない。よかったよー。帰ってきたよー。おもちゃの部品。へえ、いいね。じゃあ戻っていいのかな？もう、この街の探索とかして、あとは戻ればいいんだな。オッケー。先にこっちから探索しちゃうか、こっち側はまだ見てなかったですよね。お兄さん、お兄さん、綺麗な街ですね。君は知ってるかな？いやー、まず何を知ってるかちょっと言ってからがいいかな。知らないことにしておこう。知らないです。そうか、なら教えてあげよう。しょうがないな。しょうがないなって。ポケモンセンター知ってますよ。知ってる知ってる。お兄さん、それ僕知ってます。この建物がポケモンセンター。ポケモンたちの体力を回復することができるんだ。オッケーです。もう完璧よ。で、その隣の建物がフレンドリーショップ。いろんな道具を売ってるよ。あ、それも知ってる知ってる。モンスターボールとかが買えるんでしょ。知ってる知ってる。この二つをうまく利用できるようになれば一人前にトレーナーさ。もう何年トレーナーしてって思ってんの、お兄さん。知ってる知ってる。そう、ポケモントレーナーなら当然だよ。ありがとね、お兄さん。あ、こういう端っこって通りたくなるよね。こういう先とかにさ、アイテムがあったりとかさ、するよね。RPG あるあるみたいな。あ、じゃあポケモンセンター寄ってくか。お姉さーん。あー、お姉さんかわいいですね。うわ、2体しかまだいないの、寂しい。寂しい。ポケモンセンターってとってもありがたいよな、なんて言ったって。ただ、ポケモンたちを何匹でもタダで回復させてくれるポケモンセンターってすごい。確かに、このね、設備をね、無料でね、与えてくれてるの本当にありがたいですよね。傷薬とかさ、PP8 とか買ったらさ、結構な金額になるじゃないですか。いやー、無料でね、回復してくれるのは本当にありがたいっすよね。いやー、ポケモンセンター感謝感謝。ポケモンを休ませてやるにはこのポケモンセンターが一番じゃ。たまにわしのようなおじいちゃんも休んでおる。そうね、おじいちゃんの憩いの場でもあるのかな。お、そっちにも人がいるね。話しかけられる？オッケーオッケー。ポケモンセンターに置いてあるパソコン、ポケモントレーナーみんなのためのものなんじゃ。だから君も自由に使うといいぞ。オッケー。もうその辺は完璧よ。ポケモンの入れ替えとかはもちろん、道具とかもね、預かってくれるから便利ですよね。僕はこの年になってからポケモントレーナーになったから、毎日ここに来て勉強してるんだ。すごいな。君はもうポケモン育てているんだね。はい、もう育ててますよ。小さい頃から一緒だったっぽいです、EV さん。ちょっと、僕はちょっとね、ちょっと記憶がちょっと曖昧なんですけど、申し訳ないですけど、ちょっとね、めちゃくちゃ懐いてくれてね、前回、僕の EV がエフィに進化したんすよ。もう最高でした。語ってしまってごめんなさい。よし、僕も負けないように頑張るぞ、お兄さん。これからだよ、お兄さん。大丈夫、大丈夫。
こんなに長いこと丘にいると海の生活を忘れてしまいそうだよ。必要なものも揃えたし、ポケモンの回復もバッチリ。けど次の船がいつ来るんだかな。船乗りさんは大変っすね。いいな、海の生活。でも絶対酔う。船乗りさんたちってね、すごいよね。慣れるんだろうね、その なんか船酔いとかね。船の旅はしたことはあるんですけど、船すごい揺れますよね。よく酔わないでいられるなーって、みんなびっくりしちゃう。たくさん買うんだからおまけしてくれよ。いいだろう。ダメーダメーって。かわいいっすね、お兄さん。ダメーって。あ、いらっしゃいませ。フレンドリーショップに。新人さんですか。なんて言うんだっけ。あー、でも僕はついにショップの店長になったんだな。店長なのか。店長でその接客はまずいんじゃない。は、失礼いたしました。それはまずいよ。どんなの売ってる？どうしようか。今は特に必要ないか。いやーでも買っとこう、とりあえず。傷薬さん、毒消しには持ってるのね。何があるかわかんないからね。2個ずつくらいは持っておこう。はい、買いました。で、お、お店の中もちゃんとなんかお店っぽく整えられて、もうこんなとこに人がいた。探索してみるもんだな。いろんな道具があって迷っちゃうよね。どれにしようかな。あ、道具ね。たくさん買える人はたくさん、買えるようになるんだろうな。自分はまだあんまり道具も何もなかったよ。傷薬、傷薬と、海の男は傷薬を買いだめするぜ。陸地と違って海の上にはポケモンセンターがないから傷薬は重要。それは確かにめちゃくちゃ重要。そうだ、君にも傷薬を一つあげようじゃないか。これは便利だぞ。そんな貴重な傷薬くれるんですか。ありがとうございます。お兄さん優しい。陸の上だって場合によっちゃポケモンセンターよりも頼りになるからな。いや、ほんとだよね。緊急事態、ポケモンセンターが近くにない時にさ、やっぱ傷薬とかそういう回復薬って大事だよね。ポケモンね、たくさん傷ついてると、ゴンベーかわいい。ゴンベーゴーン、ゴンベーかわいい。あ、ちょっと興奮してしまった。ゴンベーってすっげーかわいいっすよね。あ、かわいい。隠れちゃった。あ、歩いてる歩いてる。あー、かわいい。キモいな、俺。お姉さん。毒には毒消しでしょ。麻痺には麻痺直し。眠りの時は眠気覚まし。あ、そうそう。バトル中の眠りの時には呼びかければ目を覚ますわよ。そうなんですよ。あのね、このゲームでは呼びかけるっていうコマンドがありまして、眠ってるポケモンね、眠気覚ましじゃないですか、基本は。でもね、このゲームだと呼びかけるを選択すると、それで一旦でね、目を覚ましてくれるんですよ、絶対に。いや、これはね、相当便利なね、仕掛けっていうか、なんていうか、システムですよね。本当にね、ありがたい。呼びかけにね、応じてくれるのがね、すごくね、なんか胸熱なんですよ。なんか、ああ、もう本当にバトルの時にそれがいつか見せられればいいなって思ってますよ。漢方薬の材料を集めるのが大変になったので引退することにしました。ああ、おばあちゃん、そっか。草をかき分けたり、岩場を歩いたり、あれはあれで体力のいる仕事なんですよ。へえ、漢方屋さんって大変なのね、おばあちゃん。そっか。あ、ゴンベ、ゴンベ、隠れちまってる。ゴンベ、またな。いつか会えると信じてるよ。で、この人は？最近船乗りたちは仕事がなくって、クラブ艇に入り浸りだ。船が来ないって、なんか海が荒れてるとかそういう感じなんですかね。あれか、事件があったからですかね。なんか船がね、どっかに、なんか、行方不明になってしまったみたいな事件ね、ありましたけど。それのせいだね。まったくごついのばっかりで、俺みたいに上品な人間には空気が合わねえよ。ああ、早いとこアイドル出て行ってくれないかな。そっか、お兄さん上品な感じなんすね。これが上品。この世界の上品な格好らしいですね。いやー、波の表現が綺麗すぎてね。いやー、ほんと好き。で、ここがクラブ艇ですね。お、こらこら、君。ここは強いトレーナーしか入れないクラブ艇だよ。私とのポケモンバトルに勝ったら入れてあげてもいいですよ。それじゃあ行くぞー。あ、早速バトル
いや、なんか、ちょっと、おう、もうバトル？おう、挑戦するかしないかくらいは選ばせてくれてもいいんじゃない？あー、キャモメとハスボー。いやー、かわいいなー。いや、ほんとにルビー、サファイア世代のポケモンはさ、夢が詰まっている。なんかやっぱ一番ワクワクしますよね。あー、いいなー。まあ、変わらずに、噛みつくと、うん。あ、すごい！リライブゲージが減っていってるの、白いゲージ増えていってるのわかりますか？で、それのおかげで、舌で舐めるっていう、普通の、もともと姫グマさんが覚えていた技も思い出してきましたね。少しずつね、心をね、取り戻しかけてます、姫グマちゃん。よかったー。でもね、下で舐めるとちょっと弱いから、うん。とりあえずダークアタックかな。いつも通りね、ダークアタックで決めてもらって。うん。ダーク技をね、あんまり使わせたくはないんですけど、なんか我を忘れたみたいなのになってしまう時もあるからね、これをやると効果抜群になって強い技なんですけど、ちょっとね、負担がねかかるんですよ、このポケモンさんの方に。なのでね、早くリライブしてあげたいなぁ。で、お兄さんさっくり勝っちゃいましたけど、入れてもらえますかね、クラブ艇に。君なかなか強いですね。ポケモントレーナーとしての素晴らしい素質を感じますよ。まあもうなんかね、バトル山っていうところでね、1階から100階までね、あって100階になんかボスっていうかチャンピオンみたいな人がいるんですけど、そいつ倒してるからね、1階。だからね、もうプロのトレーナーよ、プロよ、プロ。バトルをすればするほどポケモンたちは強くなっていきます。あなた頑張りなさい。オッケー。それから、クラブ艇には強いトレーナーしか入っちゃダメという決まりはありません。おい、ふざけんなよ。隊員。お茶目さんだけど、ちょっとそれは、何しろ暇なもんでちょっとからかっちゃいました。ははは、笑って済む問題じゃないぞ。おい。まあでも、ポケモン勝負ね、まあしたかったから、それはそれでいいかなって思いますよ。あ、あっちの岩場に、おじさんがいるね。すごい孤立したところにあのおじさんいるけど、こっちも会いに行こうね。まずはでもクラブ艇のお話聞こうか。これだけ船の出入りが減っちゃ俺たち船乗りもやってられねえなあ相棒。そうだな相棒。みんなビビって船に乗らねえ時に超豪華なクルーザーで旅するやつがいるなんて驚きだよな相棒。そうだな相棒。よっぽどのすげえ金持ちじゃねえとあんなクルーザーはモテやしねえぜ。そうだろ、相棒。そうだな、相棒。お前、人の話を聞いてねえだろ。よう、相棒。そうだな、相棒。キー仲がいいのか悪いのかっていう感じですね。でも付き合ってあげるのは優しいですよ、この人。無視しないんだもんね。クラブ艇来ましたー。で、これがあれっすね、ポケモン総合研究所にいたおじさんが言ってた。あー、なんだっけ、名前わかんない。エレナちゃんだったっけ。おっとっと、坊やにはまだかぶりつきは早すぎるぜ。かぶりつき。ヒューヒュー、エレナちゃん、カリナちゃん、そう、エレナちゃんとカリナちゃんですね。はい。彼女たちは今このクラブ艇で一番人気のマジシャンズっていうコンビなんだ。歌って踊れてマジックもそれなりにできる、その三拍子揃った俺たちのアイドルさ。くぅ、マジシャンズ最高。バトルもできるんでしょ？いいなぁ。いいっすね。かわいい。いや、普通にさ、キャラデザかわいいよね。ああ、もっとよく見たいなぁ。いや、ちょっとね、二十歳超えてんだ、こう見えても実はよ。ちょっと、もうちょっと近くで見てぇな。さっき2階の VIP 席にすっげえ金持ちそうなじいさんがお供を連れて上がっていてね、めちゃリッチ様ですね。なんでも最近この街では噂のじいさんらしいぞ。まあ、めちゃくちゃリッチだからな。寝坊して乗り遅れたんだけど、本当はあの消えた輸送船に俺も乗るはずだったんだよ。え、マジですか？うわ、なんか、よかったね。なんか、助かった。ね、寝坊したおかげで、事故に巻き込まれずに済んだっていう。いや、なんかほんとそういう人ってさ、すごく運が強いんだろうな。いや、
なんか本当になんか心臓がギュッとする思いだよね。うわぁ。運命は紙一重なんだってつくづく感じるなぁ。いやぁ、よかったですよ。まあ、被害に遭った方もね、いる一方でね、助かる方もいるっていうね。助かってよかったねぇ。今日もめちゃリッチ様のおごりだってよ。おごりはすげえ。じゃんじゃん食うぞ。すごい。人の金で焼肉が食べたい。焼肉って美味しいよね。大好き。ここは焼肉出てこなそうだけど。カニピラフとかありそうだよね。食べたいな。ガッハッハッハ。食え、食うんだ。力の限り食え。どこの誰だか知らんけど、めちゃリッチ様万歳。豪快だね。やっぱりその人の金で食べることにためらいを持たないのすごくいいですね。なんかためらっちゃうもんな。気使っちゃいますよね。まあ人によるけどね。普通なら港に船が入らないと商売上がったりなんだが、メチャリッチ様のおかげで大繁盛。毎日みんなにタダでおごるなんて、まったくメチャリッチ様は底なしの金持ちさね。毎日みんなにタダでおごる。いや、ちょっと、それはすごいね。それはすごい。あ、ここ入れるね。何かあるかな。こっちは何もないかな。下に下がれる？お、え、こんな、裏入っちゃっていいですか？こんな子供。行かしちゃっていいの？大丈夫？あ、ちょっとかっさらっちゃえよ、アイテム。泥棒ですね。ちょっと、美月くん泥棒働くのに、ちょっと見ないふりしといてもらってね、今ね。いい傷薬、ちょっとね、いい傷薬、ちょっといただいていきます。ちょっとね、皆さん今何も見ていないです。皆さん今何も見ていない。はい、見ていいっすよ。いや、なんかね、なんか毎日怒ってるってお話を聞きましたね。なんかニュースやってるかな？変わってるかな？臨時ニュースをお伝えします。謎の集団がポケモン総合研究所を襲撃し、所長のクレイン氏を連れ去りました。あ、クレインさんのね、あの襲撃のね、ものが事件になりましたね。なお、未確認情報ではありますが、犯人の一人が襲撃の際にダークポケモンを使用した模様です。ですね。ヒメグマちゃんですね。奪いましたね。それ奪っちゃったのニュースになってる。大丈夫？この事件につきましては、新しい情報が入り次第詳しくお伝えしたいと思います。ちょっと美月のことはね、ちょっと言われてなかったですけど、これちょっと美月もちょっとだいぶやばいことなんじゃねえの？目つけられるよね、絶対ね。あ、めちゃリッチ様とお月の人じゃん。アルドス。ん？さっきの子供か。かっこいいおじさま。さっきはマナを助けてくれてどうもありがとう。なんだ、そんなことか。あれは愚かな奴を懲らしめただけだ。気にするな。アルドスさんかっけえよな。マナちゃんもちゃんとお礼が言えて偉い。めちゃリッチ話しかけられないのかな。こっちは？めちゃリッチ様は重要な仕事でアイオポートを拠点にして各地を回っているんだよ。なので、休みの時はゆっくり過ごしていただきたいんだ。くれぐれも静かにね。あ、これ話しかけんなってことっすね。話しかけられないっすね。いけない、いけなさそうですね。残念。いや、元気でやってるかい？君の連れてるエイフィーなんだけど。え、エイフィーのことなんですか？何？おじさん何？すごく君に懐いているね。君と一緒になれてエイフィーは嬉しそうだ。あ、これ、夏起動を見てくれるおじさんですね。なんか、ポケモンの作品絶対そういうキャラいますよね。ああ、十分に懐いてるって。そりゃそうっすよ。エフに進化するくらい懐いてるんすもん。ああ、かわいい。え、ちなみにダークポケモンだとどうなるんだろう。ヒメグマちゃんは？君の連れてるヒメグマなんだけど。おや？心を閉ざして周囲を警戒しているね。こういう時はうんと可愛がるか、楽しいことを体験させると心を開くと思うよ。あー、やっぱりね、心を閉ざしてるって言われるんだね。なるほど。いや、もう一回並び替えしてエイフィー先頭にしておきましょうね。ヒメグマちゃんも早くリライブしてあげたいな。ここは入れないの。この奥の店員さんは、奥のお供を連れたお客様はメチャリッチ様とおっしゃいまして、大変な VIP なのですよ。多分。自分たちがしばらく滞在するからという理由だけで、街のみんなに毎日ご馳走しているんですからね。いや、ちょっと毎日ご馳走はさ、本当にすごいよね。いやー、考えられねえな。あ、これステージの裏側入れる。あ、やばい。ステージ上がっちゃったよ。ファンです、ファンです。今お仕事中よ。サインなら後にしてね。優しい、優しい。え、ぶち怒るでしょ。優しいな。私のダンスのキレは最高。
お、すごい。もう熱中している。へぇー。あ、なんかよく見るとさ、ジャグリングしてるやつの色変わるね。芸が細かい。すごいね。エレナちゃん、カリナちゃん、どっちがエレナちゃん、どっちがカリナちゃんなんだろうね。まあ、それはね、後日わかるんでしょうけど。ステージに立つの今日が初めてなんですよ、ドキドキ。こっちは楽屋っていう感じですね。今一番人気のマジシャンズの後にステージに立つのは嫌だな。それは結構、嫌だね。それは確かに。うん。それに比べて、夫婦クラブのお二人落ち着いているな。さすがベテラン。このお二人ですね。ベテランだね。ベテランですよ。ふがふが。わしらはこのクラブ亭のステージでは一番の古株じゃ。わしらのポケモンメオトゲーはいつまでも世界一。今ステージに立っておるマジシャンズとかいうひよっこには負けられんぞい。いいですね。プロ意識がすごいな。クラブの太郎と花子も気合が入ってきてますじゃ。な、そうじゃろ？太郎、花子。太郎と花子って言うんだ、あのクラブたち。あー、かわいい。お、ちゃんと動いてるじゃん。すごい、ちゃんと動いてる。わしらの芸を見たければステージでな。うわ、すげえ見たい。え、クラブの芸すげえ見たいよ。太郎、花子。うわ、いつか見れるかな。見たいな、このショー。クラブ亭だからね、この建物確かクラブの形をしてるんですよ。だからクラブを使ったショーをするのはすごくすごくいいよね。この建物自体を表しているというか、なんというか。あー、楽しかった。やばいな、街の散策だけで今日のパート終わっちゃいそうだね。ごめんなさいね。あの探索をね、ちゃんとしたいタイプなんですよ。うん、まあその今後はね、裏でやることもあるかと思うんですけど、ちょっとね、今回のパートまではね、ちょっとこの街好きすぎるから、ちょっとね、このままやらせてください。で、ここの橋が治ったっていう話ですね。これね、ちょっとね、危ない仕掛けなんですよね。ちょっと仕掛けについては後でちょっとご説明します。まずこのおじさん気になってるからね。若者よ、よくぞ来た。問答無用で君とバトルだ。いいね。はい。はい、いい返事だね。元気のいい子のバトルは楽しみ。行くぞ。え、おじさん強いのかな？レポートとか書いてないからめちゃくちゃ怖いですけどね。レポート書いてないな。やばいな。怖い怖い。どうしよう。強かったらどうしよう。ツバメとレディバ。レディバかわいい。チュッキー。いや、好きなポケモンがね、多すぎて困るね。は？え？嘘？え？ダークポケモンいいんじゃん。おじさん。おじさん、そのレディバダークポケモンだよ。え、眠らせる系の技とか何も覚えてない。やばい。倒しちゃったらやだな。あ、でもレディバス、ちょっとね、レポート書いてくるの忘れたから結構慎重に戦いたいけど、でもとりあえず、レディバー、レベル10だから噛みつくでどのくらいいくかちょっと見てみて、で、まあ、スバメの方はダークアタックでちょっと倒してしまおうか。いや、突然のダークポケモンはビビる。あ、急所に当たった。おお、黄色か。黄色捕まるといいな。どっち？あ、ダークポケモンからダークポケモンへのダーク技は、効果は今一つになるんですね。なるほどね。いいこと。知りたな。どうしよう。じゃあ、エーフィーの方で、ポップとね、一回ボールを投げ、4、そう、モンスターボール売ってなかったな。買おうと思ったけど、売ってなかったんだ。4個ね。4、チャンスは4回ね。とりあえず1回投げて、で、ヒメグマ、ダークアタックいけるかな。行ってみようか、1回。怖いな。どうか捕まってくれますように、レディバさん、お願いします。君を救いたいんだ。僕と一緒に来てくれ。頼む。頼むよ。よかった。ありがとう。素直ないい子だった、レディバさん。君も絶対に助けてあげるからね。
おじさーん、レディバー手持ちで加わった、よかった、捕まった。いや、突然のダークポケモンびっくりしたよ。残念、おじさん負けちゃったな。君が腕にはめてる機械、光がブワンブワンってすごい仕掛けだね。おじさんポケモンを取られたかと思ったよ。取ってないっすよ。君とバトルしてからおじさんのポケモンが一匹見当たらないんだよね。人からもらった大事な大事なポケモンなんだよね。君心当たりないかい？何もないっすよ。マナ、早く行こう。ちょっとマナ、見たことは何も他には喋らないんだよ。約束だぞ。やべえな。スナッチをしましたね。レディバ。この子もね、性格がね、わかんないままですね。リライブできればね、なんとか、なりますけど。あー、突然びっくりした。レポート書いてないんだから本当にやめてよ。で、ここの街の仕掛けはですね、ここをね、スイッチになっててね、スイッチを踏むと回転するんですよ。連動してるね、奥も一緒に回ったね。結構さ、仕掛け危ないですよね。で、ここのアイテム気になってたの。アイテム、モンスターボール3個、こっちから来ればよかった気もするね。モンスターボールゲットした。よかったよかった。ここは入れるの？あ、エレベーターだ。あ、ここあれかな？確か、灯台？おー、上に来ましたね。あんたどうやらポケモントレーナーのようだ。私すっごい強いポケモンもらったんだ。あんたで試してやる。ちょっとバトル。ちょっと待って待って待って。マジっすか？バトル、うわぁ。連続バトルきつい。回復してきてない。しかも、なんか持ってそうじゃない？ダークポケモン。どうなんだろう。回復してきてない。あー、やっぱり反応してしまった。どっち？あ、ポチエナの方ね。オッケー。ポチエナくん、救ってあげるよ。じゃあ、ポチエナが悪タイプだからな。とりあえず体当たりして、で、ズバットをダークアタックだな。いやー、連続ダークポケモンはちょっとやめて。ポチエナ、君も助けてあげるからね。オッケー。ズバットかわいい。マジズバット推しだから、かわいい。ヒメグマを狙ってくれる分にはありがてえ。エイフィー狙われたら結構しんどいからな。まだ体当たりでいいな。で、ダークアタックしてみるか。怖いけど。捕まえられなかったらね、消します。マジでリセットします。どうだ？あ、オッケー。そのくらいが削れるのね。オッケー。どっち狙うの？ヒメグマだ。ありがとう。よくわかってんじゃん、ポチエナ。捕まえてもらうの待ってるでしょ。助けてもらえるって実はもうわかってんじゃない？よし、じゃあ一回もう投げちゃおう。チャレンジしよう。黄色になったらちょっと投げてみようね。倒しちゃうのが怖いからね。倒しちゃうと捕まえられないからね。ポチエナくん、君を助けたいんだ。うちに来てくれ。今は何もわからないかもしれないけど、絶対に助けてあげるから。ああ、よかったー。みんないい子。やっぱ、捕まえてもらうの待ってたって、助けてもらえるってなんか直感で分かってるって。だってワンワン賢いもんね。絶対分かるもん。このポケモン弱いじゃない。いや、ポケモン弱いとか言うな。君が行かせてないだけだ。トレーナーの責任だよ、それは。ふざけんな。ダメだぞ。じゃあ、こちらで大事に大事に育てますからね。普通とは違う強いポケモンくれるって言うから組織に入ってあげたのに。全然弱いじゃない。騙されたわ。君が弱いだけだよ。僕はプロのトレーナーだからわかる。人に話しかけるのだいぶ怖いな。大丈夫だよね。おじいちゃん大丈夫だよね。ここから沖に見える島はいつも空が曇っておる。あの雲さえなければ夕方には綺麗な夕焼けが見えそうなのにの。
いや、でも港町の夕焼けって絶対綺麗だよね。あ、ここから街の景色が見える。すごい。そこがクラブ手ですね。クラブの形してますね。いやー、2連続バトルはちょっと心臓に悪い。レポートを書いておけばよかったというね。でもね、あのね、取れてるかチェックしてからね、レポート書きたいからね、ちょっと怖いんだよな。録画ミスがね、怖い。レポート一回しかね、なんかそのセーブデータ作れないからね、一個しかね、怖いというね、ちょっと裏事情を言ってしまうけども。いや、でも無事にゲットできてよかったな。こういう裏とかにさ、アイテムとかさ、あるよね。こういうとこってあるよね。傷薬、ありがとう。でもね、ちょっとモンスターボールも欲しいんだよな。こっちは？こっちもある。よっしゃー！どっちもあるなんて優しい。だいたいこういうのって片っぽしかないとかさ、そういうのだよね。いや、優しいな、ポケモン。こっからね、階段で登ることもできますよっていうあれですね。ここも何かあったりとかするかな？人がいる。いや、なんか、話しかけんのマジ怖い。怖いな。でも、おばあちゃんだから大丈夫かな？ふうふう、おや、今時珍しいね。エレベーターを使わないなんて。坊やも足腰を鍛えているのかい？ほほほほ、よかった、バトルじゃねえ。もうおばあちゃんそれだけで癒される。おばあちゃん俺それだけでもう癒されるよ。もう十分だよ。あ、おばあちゃんさ、ちょっと今見上げてくれてた。すげえ可愛かった。あ、アイテムあるじゃん。やっぱこういうね、散策大事だよね。あれ、どっから行くの？こっち？こっち？こっちか。こっちから行くのね。見えない壁があった。取れない。眠気覚まし。あ、ありがとう、ありがとう。助かる、助かる。こういうとこって大体アイテム隠れてるからね、一回は通んなきゃだよね。で、あとはもうない。あ、おじさん、おじさん。おじさんがいる。おじさん。灯台の上から下を見下ろすと、なんだか吸い込まれそうになっちゃって怖いよね。でもあの感覚やみつきになっちゃうんだよな。おじさん、わかる。高いとこ好きなの。自分も、なんか地元に、ちょっとね、高めのタワーみたいなのね、あるので、そこにね、なんかお金払って登りに行くことあるんすけど、いや、すごいね、気持ちいいよ。海をね、見渡せる場所にあるんすけど、いや、なんか、うん。田舎だからね、高いけどね、あの、都会だと普通のビルとかの方が多分ね、高いんだけど、田舎だとまあそこそこ高いよっていう感じの、そう、登って、そのね、あの風をね、感じるっていうのがね、すごく好きなんですよね。仕事忙しすぎて無理になった時とかたまに行くもん。こっちはなんだ？コイルー、コイルかわいい。BB、コイルー。ポケダンではお世話になりました、コイルさん。違う、別作品の話しちゃってる。長年アイオポートに住んでおるが、あんなに豪華なクルーザーを見たのは初めてじゃ。あのクルーザーじゃったら、世界中どこでも行けそうじゃ。わしも乗ってみたいの。わかる、クルーザーの旅は憧れる。こっちはどうかな？どんなお家なのかな？でもこんな離れたとこで暮らしてんの大変じゃない？だってさ、ここにいてさ、橋壊れてたんでしょ？その間ここに閉じ込められてたってことやばくない？おじいちゃん、アイオポートの遥か沖には島があってな、その周囲は海流が速くて誰も近づけん。最も昔からこの辺りのものはあんな島に近づいたりせんがな。おお、何か謎の島の情報が明かされましたね。まあ、後にね、重要になってくる島なんですけども。え、だってさ、橋、ここさ、他の人が回しちゃったらさ、おじいちゃんめっちゃ孤立しちゃうじゃん。で、こっちにさ、橋のスイッチ何もなさそうに見えるんだけど。ちょっと、おじいちゃん、だいぶ孤立した生活を送ってますね。まあでも、こんな綺麗な海のところだったら、おじいちゃん、いいのか。いや、よくないよ。大変だよ。おじいちゃん大変だな。はい。では今日はね、だいぶ長々とね、街の散策をしてしまって、それで時間がね、尽きてしまったと思うんですけども、次回はね、ちゃんとメインストーリーをちゃんと進めていきたいですね。今日はびっくりしましたね。突然のバトル、そして突然のダークポケモン。いやー、出てきましたね、ダークポケモンが。レディバーとポチエナ。
この子たちもね、手持ちに加えまして、次回からちゃんとやっていきたいと思います。なんか、こっちの方が、なんか闇がすごい強くない？あ、姫グマもだ。何か、何が違うんだろう。なんか、レディバちゃんだけちょっと落ち着いてる気がする。どういうことなんだろう。あ、ね、無邪気な性格ってさ、性格が出るようになってる姫グマ。わあ、嬉しい。ちょっとずつ取り戻してきたんだ、元の。わあ、よかった。リライブゲージがかなりもうね、進行してますね。その、進行っていうかリライブ、うん。進行っていうとなんか読みが深まっていっちゃう感じがするな。まあでもその、ね、心を開くのがもうちょっとだよっていうね、うん、解放まで、だいぶ進んでますね。姫グマちゃん、そっか、無邪気な性格だったんだね、君は。これから、ちゃんとリライブしてあげるから、よろしくね。よし、じゃあ今日はね、ここで終わりにしたいと思います。長々とお付き合いいただきありがとうございました。みつきでした。